サメライドがでっかくなっちゃった。強いんかな。どうもチャップンです。スプラトゥーン3やっていきましょうということで、思いっきりサメライド爆発させていきましょうか。今回サメにねプロテインめっちゃ飲ましてきたから、もうめちゃくちゃバーンサメライドになってるからね。中山サメくんになってるからすごいんだからほんま。ジュミナイズで頑張っていきましょうか。なんか敵の武器編成がさ綺麗すぎてさ、僕のサメ山筋肉のパワーがさ全部薄まってしまったやん。どうしてくれ。めちゃくちゃいい武器編成ですね。あのユニークなね武器、ユニーク軍団との勝負ですね。でも僕のサメの方が強いですよ。サメはさ前のアップデートでね無敵時間がさ伸びたじゃないですか、爆発した後のね。それプラスねサメの爆発もねパワーアップしてるんですよ。僕のこと倒そうと思って近づこうものならばですよ、僕の爆でやられるとどうします。ほんで遠かったらもう僕は倒せないと、もうこれはパッピーの爆発やね。こういうことができんねん。でこれライジンチャップの使い手でもあるんや僕は。あ、え、なんかすごいんだけど、え、なんかすごい、なんかおったんだけど、え、すごい、え、すごい、え、すごいんだけど、すごいんだけど。なんかライジンステップしてたらさ誰かベチって一発なんか叩けたよ。そんなこともあっていいのかい。スプリンクラーに一瞬やられそうなってコアチャップやったけれども、あれ弓矢の人からすごいんだよな。あの人はちょっとこうプロモデラー、プロモデラー VS プロモデラーやったらプロモデラーやなー言うて、あ、プロモデラーやねーってできると思うんだけど、どこでちょっとサメヤンキー発動させようかな。なんか美味しそうな、美味しそうな敵がおりそうなとこに僕のこの筋肉サメサメしてないけど、ナイス玉がエグいやん。ナイス玉パーチーになってんで、じゃあうまいわよ。ちょナイス玉パーチーとかええー、ねん。 パーチーサメライド左の端までレッツゴー。まあこういうことができるんですね。これがサメパーチーライドや。これプロでやられるかもしれん。オッケーオッケー、ナイスナイス。これがパーチーサメライドね。キャリーパーミパーミもびっくりの、パーチーパーチーパチーパチーパチーリスポケモンの名前言うてんかー言うて、まあそんなええねんけど、ぬりぬりぬり、あ、やめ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 、これサメタクシーで帰るわ、ウィーン帰りまーす。豪華な使い方。ジーニーもびっくりの豪華なメニューですね。うわははすごいだろう、サメライドすごいだろう、やばいサメライド、どうか使ってみてね。ゴロゴロゴロやで、なんかすごい、うわちょっともうすごい、なんかさ弓がやばいしさ、ナイス弾もいっぱい飛んでくるしさ、やばいさ、ここちょっとなんかぬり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 しとくわな。これやばい、弱ってるよ、僕のライフポイントが減ってる。大丈夫、この辺ぬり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 してて、なんか降りてきたら、降りてきたらさ、オリアンみたいな、オルメシアン、ダルメシアンって言って、ちょっと倒そうかなと思うんやけど、ちょっとどうするんすよ、宅配便するか、待ての、筋肉の宅配便、ダンダンダンダダン、敵の陣地入る。筋肉の宅急便は別に、いや、これやられる。弓がすっごいんだよ。爆でやられてしまいましたね。ほんで、このラストの大事なとこで、僕のこの尊いさ、かわいいかわいいサメチャップちゃんがさデスしちゃったからさ、これ大事なところでデスしてもうてん。これちょっと敵の人さ2枚ぐらいゴリンって落とせたらさ、おいゴリラかってなんねんけどさ、ちょっと やばいわ、ちょっと弓えぐいねんほんま、その弓ほんまな、弓えぐいてな。これどうなったん。あ、やっぱり最後の最後でさ残念無念またチャップしちゃったからさ、残念無念またチャップなったじゃん。でもサメはすっごいムキムキでしたね、いい感じやった。2試合目も3試合目も何も考えずに脳みそで使っていこう。成績こんな感じ。いやーし、次ゴンズイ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 でね、またサメヤンキーしていきましょうか。どうしようかな、頭いいサメの使い方するか、何も考えずにただ単に爆発させたいだけか、どっちがいい皆さん。まあ、僕的には何も考えずにあのデスしていい、あのサメヤンキーしたいな。パブロの人ごめん、同じとこ塗ってた、ごめん、ナイスチャップしとくわ。でさ今ふと思い出してんけどさ、僕ありがとうセンキューチャップだよってよう言うてたよな。ありがとう2回言うてるだけっていうね、ありがとうサンキューやったっけ、センキューか忘れたけど、ありがとうサンキューチャップやったっけ、そんなね記憶がねふとにね今ね待ち時間の間にね僕は呼び起こされたということで、この記憶をたどりに、あ、カニとヤンキーの夢のコラボありじゃね、これちょっと待って、ありよりのありかもしれん、ちょっと待って、でもありよりのあそこ行くわ、サメ行きまーす。ナイス。アムロ行きます的な感じで行ってもろてもね、これスプラッシュ点距離詰められて目ん玉飛び出すかな、あ、意外と、お、平和平和でした、平和ですね、平和のぬりぬりぬり、あ、これいますねそこね、こっち挟んでおきましょうか、大丈夫ですかパーボの人、ナイスですね、え、な、誰、え、あー、スクイックリンおったん。
一回殺しちゃった名前怖いよ僕もまんまと殺されたよめっちゃ怖い名前怖いって泣くて僕ほぼ泣いてるからね今僕今もう涙でね目が見えない今ほんまにそれぐらい泣いてるんやからハンターを借りましたねモンスターハンターチャップブル融合でこれ真上にこうダンサーボムを投げてちょっとおしゃれな感じ行こうと思ったらこれシュルそうやなすれ違い通じゃんねこれ挟んだら勝てんねん計画通りでござござあかこれござるでござるや僕の大事なサメヤンキーくんがやられてしまうんで一瞬こうあ今なんか雲あえなんか雲あなんか雲この選手うっすらと雲が見えるんですねなんか美しかったですねちょっと炭酸ボム奥面投げとくかパーボの人大丈夫ほんで上からサメヤンキーちょっと行くわこの辺からサメヤンキーまあこういう今の絶対スペシャル性のアップあったからやれやろやれたやろすごい遠かったもんこれねこういう時に役立つんだってスペシャル性のチャップはさあそれ危ないよみんなあぷんねーぷんねーちょっとでも勝ったらほんま目ん玉飛び出すどころで済まへんからな大丈夫か上からなんか寿司コロがお寿司握ったろかみたいなおい寿司のアタックしてくれんかスクイックにそっから結構届くんやはい炭酸ボームありがとうございますこれは避けますなんか入ってきそうな感じしてますあ入ってきてます大丈夫ですかじゃあ大丈夫ですよイエーイもう何も考えてないバリア潰すために発動したらなんと2キルも取れてましたこれがサメヤンキーやねんねあイカハンター達成こう降りてくるんちゃうかあ降りてくると思うんでこれシュッてやってまた味方の人でハサミ行進しようかあっ強い寿司コラ結構綺麗に溶けますね3発切るかあれ今僕ほんま悲しなったもんなちょっと待ってそんなことええねんってそんな悲しなったとか言うてたらさおいまたやばいってやばいってこれまたやばいってやばいってやばいってほんま負ける待ってくれよって炭酸ボムがぶち刺さんねん狙ってキル取った時の僕の炭酸ボムのパワーはインフィニティよってどうこれここまで敵がおるってことおい残念無念またチャップやねんやばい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 最近やばいなあなんてこったパンナコってねえ目ん玉飛びえ誰かさ僕の目ん玉その辺落ちてると思うねんけど道路とかに見つけてない成績こんな感じあーマテガイ放水路すごいサメヤンっぽいやんサメヤンってなんやさ元ヤンみたいなサメヤンキーっぽいステージやでここめっちゃいいよだって放水路ってことは水が流れるでしょってことは水流れるってことはサメ型の風船でサメヤンキーしてウォータースライダー楽しむと思う自分にないですよ めっちゃいいステージやでほんでなんか JK のコスプレしたヒレオールけどちょっと見た目センシティブすぎひん大丈夫かセンシティブヒレオくんがいますけれどももう銀モデラー先輩の力もやっぱ見せてないのこの銀モデラーのねこのプロモデラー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 このプロモデラーの力をね見せていくわけなんですよすごかったでしょ今のプロモデラーの力あこれ敵やん今のプロモデラーの力ねすごかったやろあれねほんとは見せたくなかったんこれね古代エジプトから伝わるねプロモデラー言語やからさあんまり極秘やねんこれ歴史科学者の中ではねあんまチャップさん言わないでくださいって言うててんけどもう今回ねあと一生しないと全敗しちゃうから特別に出すわこれプロモデラー語これ喋れるようになったらねほんま真のプロモデラー使いになれるんでこれがまだ使わない人はねプロモデラー使いとしては名乗られへんやっぱ武器の声が聞こえるようになるんですよねこのプロモデラー語が喋れるとこれをだから喋れるようになったら真のプロモデラー使いっていうわけすごいでしょもうそれが一番強いからプロモデラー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 プあの人プロモデラー語喋れんのかな僕は喋れるでプロモデラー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 こういうことやねんこれ待て待てやばいいけるプロモデラーねえ喋れるでしょ喋れるって言いましたやん僕プロモデラー言語を学んできてんからやっぱりさやられたシンプルにやられたあと一歩やぞなんかすごい攻められ込まれてる気するけどいやこっからやからしっかりコツコツ行こういいよプロモデラー言語マスターしてるからさ
こっちはぬりぬりぬりぬ。敵の銀モデラーよりも僕の方が絶対プロモデラー言語うまいねん。それほんま自信、自信やねん。自信の塊やねん、僕はほんまに。プロモデラー言語をね、マスターしたミーとしては、僕エジプトまで留学行ってんから、プロモデラー言語ね。プロモデラーって書いて、まあ、プロモデラー。な、何言ってんの、あれ、沼の人しかおらん。ごめんごめんごめん。ちょっとほんま、プロモデラー言語に集中しすぎてたわ。ちょっとプロモデラの力を僕まだ見せれてないからさ、ちゃんとプロモデラってするかな。プロプロだ、大丈夫、プロモデラだ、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 大丈夫ですかー言うて、こっちにね、わざとね、僕がね、誘い込んだわけ、あの敵を。そう、誘い込んだからね、あっちにね、うわ、キューした、キューした、じじ濡れるわと思って、あの人喜んでるでしょ。それがもう命取りやねん。こっちはこれがあるから、ふぅーん。ほんで、こっちもね、シュッていって、こっちを塗んねん。え、どう、大丈夫、僕のエジプト流プロモデラ講座してる間に。あい、勝ちました、感謝永遠に。これがサメヤンキーの爆破力ですね。もしね、この言語を学びたい方がいたらですね、僕に問い合わせていただいたらですね、1週間ね、26万円で受講させていただきたいと思うので、よろしくお願いいたします。ということで、ご視聴ありがとうございました。ヒレオやばいて。バイバイ。